全国都道府県対抗女子駅伝は、1月11日に京都市の竹菱スタジアム京都を発着点として行われた。今年で第44回を迎えるこの大会は、中学、高校、大学生、そして社会人まで、全国の女子ランナーたちが郷土を代表してたすきをつなぐ大会である。今年のレースは全9区間、合計 42.195 キロのコースで行われ、例年にも増して厳しいコンディションとなった。当日の京都は、強風が吹き荒れる中に加え、時折雪も舞う天候で、選手たちにとっては非常に厳しい環境となった。冷たい風と降りしきる雪が選手の体力と集中力を削る中、それでも各チームは持てる力を最大限に発揮し、序盤から白熱した展開を見せた。観客や中継を通じて見守るファンからも、雪が舞う中、選手たちは本当に頑張っている。風も強くて走りにくそうだが、全力で走っている姿が感動的、といった声が上がり、全国女子駅伝ならではの厳しさと感動が伝わった。レースは1区6キロでスタートし、長野県代表の田畑ひな、長野東高が区間賞を獲得。冷たい風と雪の中でも安定した走りを見せ、チームに好位置をもたらした。続く2区4キロでは田中希実、ニューバランスが力強い走りを披露し、観衆やファンの注目を集めた。序盤から中盤にかけては、各区間で選手たちが互いに順位を争う激しい展開となった。特に今回の大会では、雪と風による悪天候が大きな影響を与えた。コースの一部は滑りやすく、ランナーたちは足元に注意を払いながらもスピードを落とさず、たすきをつなぐことが求められた。大会関係者やスタッフも、選手たちの安全確保と円滑なレース運営に努めたが、それでも自然条件の厳しさは選手たちにとって大きな挑戦となった。また、中継画面を通して視聴したファンからは、こんな天候で走る選手たちは本当にすごい。寒さの中でも全力で走る姿に胸を打たれる、といったコメントが SNS 上で多数見られた。レース後半も、選手たちの熱戦は続いた。中盤以降の区間では、リードを守るチームと追い上げを図るチームとの間で激しい順位争いが展開され、最後まで目が離せない展開となった。最終9区では、各チームのアンカーがこれまでの区間での積み重ねを背負い、全力でゴールを目指した。ゴール地点の竹菱スタジアムでは、観客や関係者から拍手が湧き上がり、雪が舞う中での熱戦をたたえた。今回の全国都道府県対抗女子駅伝では、個々の選手の持つ実力とともに、チームワークや精神力の重要性も改めて浮き彫りとなった。厳しい天候の中でのレースは、選手たちにとっては肉体的にも精神的にも大きな負荷となったが、それ以上に全国の女子ランナーたちの底力と郷土への思いの強さを示す大会となった。ファンからの応援や声援も選手たちの力になったことは間違いない。大会を通じて長野の田畑春奈や田中希実といった区間賞を獲得した選手の活躍は特に目立ち、今後の大会でも注目されることが予想される。また、雪や風などの自然条件の厳しさを乗り越えたことで、選手たちの経験値や精神力は大きく向上したはずであり、今回の経験は今後の競技人生において貴重な財産となるだろう。全国都道府県対抗女子駅伝は、競技力だけでなくチームの結束力、そしてどんな環境でも走り抜く精神力を問う大会である。今回の大会では、厳しい天候にもかかわらず、選手たちは互いに励まし合いながら全力を尽くした。観客や全国のファンにとっても、冬の京都で繰り広げられた女子駅伝の熱戦は、心に残る感動的な光景となった。最後に、この大会は単なる競技の場にとどまらず、全国の女子ランナーが自分の力を試し、成長する場でもある。強風と雪という厳しい環境の中で、たすきをつなぐ姿は、見る者に勇気と感動を与えた。今後も全国女子駅伝は、多くの人々に愛され続け、女子陸上競技の発展に貢献していくことだろう。